デーベルンズ公園とは、スウェーデンの梅尾の中心部にある公園である。園内には、デーベルン将軍の記念碑やイギリス式庭園、野外ステージがある。公園の名前の由来は、第二次ロシアスウェーデン戦争におけるタ達の戦いで、ロシア軍に勝利した、ゲオルク・カールフォン・デーベルン将軍である。公園は、オストラシルコ通りとストール通りのロータリー交差点の東側にある。 付近には梅尾休憩無所などの歴史的な建築物が残っている。一方、交差点の西側にはバーノツ公園や梅尾市教会があり、歴史的建造物の梅尾タウンホールも比較的近くにある。公園の南にはオストラストランド通りを挟んで梅川があり、川沿いに梅尾大学芸術キャンパスがある。梅川には主力橋がかかっており、 対岸に渡ることができる。梅川にはこの他に主要幹線のテグース橋や歴史的な橋のガム村橋などがある。屋根付きのステージ公園は1865年に作られ、最初は市営林場と名付けられたが、1867年にデイベルン将軍の記念碑が作られた後で、現在の名前になった。1888年に町で大火事が発生し、 多くの低木や樹木が焼けて、公園の大部分が破壊されたが、記念碑だけは無事に残った。1897年に復興計画が始まり、公園は元の姿を取り戻した。1920年には園内に屋根付きのステージが設けられ、現在でも音楽イベントで使用されている。発音は、歌劇、デイベルンの商品説明を参考にした。なお Google 翻訳によると、 ドーベンズのようにも聞こえる。ABCDEGoogle 翻訳 AB、フェイクタドーベルンズパーク。メインをミュニセパラティ。Ity, 2014年5月2日閲覧。ダーウィンポーター、ダンホースプリンス、フラマー S スウェーデン。b o o k s .google.com。2014年5月3日閲覧。ありがとうございます。